みんみんあやみんばい、こんにちは、福山あやみです。今日は夏のお出かけラメラメメイクをやってみたいと思います。イエーイ。まだ夏ですね、皆さん。まだまだ暑い暑い夏だから、夏らしいことをやりたいので、もうメイクでいっぱい夏らしいことをやっていきましょうということで、夏のお出かけラメラメっていう感じでやってみたので、ぜひ見てください。それではメイクアップ。はい、じゃあ早速メイク始めていきます。今ベースと眉毛終わった状態なので、アイメイクからやっていきます。今日使うアイシャドウはストーンブリックのデイログアイパレット02番のレイジーアフタヌーンです。ね、色味がめちゃくちゃ可愛くて、こんな感じでラメとマットが揃ってる色ですね。可愛い。じゃあまずこの薄めの色からのせていきます。これは結構広めにのせます。ラメを今日はたっぷり使いたいので、ベースを大きめにしとくと可愛くラメってくれると思う。これがチャンネル。はい、こんな感じです。そしたらこっちのもう一個下の方の色をさっきの中間くらいまでにのせます。グラデーションです。結構このパレットの色がすごく可愛いから、全部なんか使いやすい色が揃ってる。本当にベースの色もあるし、ちょっと差し色として使えるような色も入ってるから、すごい使いやすい。うん、ただ今日は差し色として使うこの真ん中の色、これはねローリングっていう色、こういうちょっとオレンジブラウンっぽい色です。これを取って外側から内側にこうやって塗っていきます。かわいい、めっちゃかわいい色、こんな感じです。結構かわいい色。そしたら早速じゃあもうラメをのせちゃいます。いっぱい、このね、うちの一番下のラメがなんかね、多分ピンクとか青とかゴールドとかなんかいっぱいね、結構いろんな色が入ってるんですよ。これをまぶたに結構全体的にのせていっちゃおうかな。結構縦幅こんな感じで眉毛の下くらいまで攻めます。でもこう全体に塗っちゃうと結構バーンってなっちゃうから、真ん中の方に、真ん中縦攻めみたいな、こんな感じ。こうすると結構なんだろう、目の縦幅が大きく見えるから、おすすめ。おお、かわいい。口塗った、かわいいよね。縦幅にこうやって塗っていこう。はい、こんな感じです。キラキラ。うん、そしたら下はね、涙袋にもちょっと乗せたいけど、同じやつっていうよりか、こっちのね、こっちはね、白っぽいラメがいっぱい入ってる。これをちょっと乗せていきます。涙袋チップで。ここもちょっと真ん中に乗せます。じゃあ涙袋の影を描いていきます。なんだろう、私の涙袋はここ、ちょっと最初にこの外側を引いてちょっとぼかしてって感じでやってます。元の涙袋の線を濃くするくらいです。で、アイラインをしていきます。でもなんかラメだし、ちょっと夏だしっていうのもあるから、アイラインはちょっと跳ね上げ目でいってみようかな。今日はアイラインね、結構ちゃんとしっかり引くと気分が上がる。メイクっぽさがさ、一気に出るから、結構こういうラメとか多い時は外のラインをがっつり引いたりとか跳ね上げにしてます。
ちがうまくいった。ある程度羽が上げたらぼかしていきます。そしたらこのパレットの一番下の台、これ結構私が普段使ってるようなブラウンのやつに似てる気がする。これいいね。次また雨が降ってきて、ちょっと梅雨がまた来たのかなね。まあ大変なところもあるし、本当に早く秋になってほしいです。いやでも夏もさ、まだ夏っぽいことしてないんだよな。本当に何もしてないから夏は終わってほしくはないけど、でも秋、いつだろう、10月11月くらいが一番いいよね。なんか気温的にも季節的にも、なんか半袖な長袖どっちでもいいですよみたいな。してマスカラ塗っていきます。うん、マスカラ塗ってる時に人持ってる、やっぱりメイクって結構息止まってる瞬間多い気がする。こうやって、ね、集中するからな、急の乱れ、止めてる方が集中できる。昨日私、友達と会って、なんか遊んでたんですけど、めっちゃ歩いて、どのくらいだっけな。まあ、過去最高までは絶対行かないけど、ね、とりあえず1万歩は歩きたいなっていうのあって、常に。1万歩歩いたら、あ、歩いたなっていう感じなんだけど、昨日結構歩いて、おぉ昨日は1万8111歩歩きました。すごくない？まあまあ歩いたよね、1万8000って。なんでこんな歩いたんだろう。その次の駅まで、まあ、徒歩20分とかを結構2、3回くらい歩いたから、そうなんかもうせっかくだから歩こうみたいになって、雨降ってたけど、まあ、歩いて、そんな暑くもなかったし、歩いてたら結構行きましたね、1万8000歩も歩いてる、すごい。昨日は結構食べたんですけど、歩いたので、はい、ゼロカロリーということで、プラマイゼロ。やっぱ歩くのはね大事、ウォーキングいいね。やっぱりお散歩ってすごい本当にいいなって思う。一人でもいいけど、なんか誰か友達とね歩くっていうのがすごい楽しいし、なんか話しながら歩くとその20分とかも全然余裕、10分5分くらいに感じるから、喋りながらこう歩いてると全然きつくないし、いいなって思いました。だってあれだね、東京とかってさ、やっぱり駅と駅の間結構近いじゃん。だってもうすぐそこちょっと歩いただけで次の駅になっちゃうじゃん。そこはね、すごい東京のいいところなのかなって思うんですけど、なんかその駅、次の駅、まあまあ近いからそこまで歩こうってできるし、ここはなんか東京とかそういうところだとできることかなって思ったね。アイメイクは完成しました。完成したんですけど、やっぱラメなんで、チークとラメも、あ、違う、チークとハイライトもラメでやっていきます。ハイライトはいつものようにお鼻と、そしたら最後はリップです。リップもラメをしていきます。リップもラメです。リップはオレンジにしようかな。同じストーンブリックのウォータークリアティントの301番のサニーピーチを使います。はい、じゃあ塗っていきます。なんか最近ね、オーバーリップをするのにハマってます。そこまでオーバーはしないけど、私はちょっと上唇をオーバーめ、なんだろう、ここら辺、ここの横側をちょっとだけ自分の唇よりかを這い出すくらいに塗ると可愛いっていうことに気づきました。こんな感じです。で最後に仕上げとしてラメをのせていきます。同じストーンブリックのウォータークリアグロス801番、バウンシーシャインです。はい、なんかこれこそ他のなんかリップとかの上だけ上に重ねるのすごいかっこいいと思う。中心に OK、よし、そしたらメイク完成です。はい、じゃあメイク完成したので髪の毛を整えていきます。はい、髪の毛セットし終えてきました。今回メイクで使用してたこのストーンブリックさんのアイシャドウとヒントとグロスを紹介していきたいと思います。
で、これ実際にここに手に乗せて色を紹介していきたいと思います。実際につけた感じがこんな感じなんですけど、マットとラメと揃ってて、あとラメも多分2種類くらいあるのかな。ちっちゃいラメのやつとちょっと大きめの、まあ、グリッターまではいかないけど大きめのラメがあって、結構使いやすいパレットだと思います。あと色味もベースっぽいやつからそういうアクセントで色を使えるようなやつとか、あと私が普段使ってるような濃いめのブラウン、あのアイラインとかぼかす用の感じの色も入ってたので、これは本当に結構使えるなと思います。すごい可愛い色味が全体的に使いやすそうな色してます。左の色からグッディ、コーラルブレンディド、ゴールデンポップ、レイジーウィーケンド、バーニング、リトルナップ、ファビュデイ、ワーム&ファジー、チョコクランチです。9色入ってるじゃないですか。9色揃ってるんで、まあ、結構メイクによってはナチュラルなやつもあるので、ナチュラルな色味だけ使ってヌーディーな感じにしたりとか、あとラメを使って今日みたいにちょっと派手めにしてみたりとか、オレンジだけ使ってオレンジっぽいメイクにもできるし、結構いろんな、なんか気分に合わせて使いやすいアイパレットだなって思うので、本当に気分によって使い分けるのすごい可愛いと思います。あとこの使ってみて分かったんですけど、4種類のテクスチャーがあるので、その目元に密着しやすいし、あとラメとかそのアイシャドウのカラーもそういう長持ちしやすいと思います。あと今日使ってたグロスとティントは、ちなみにこれ6種類あって、こんな感じでめっちゃ可愛いよね。6種類あって、パッケージがね、そうクリアでめちゃくちゃ可愛いんですよ。で、今日使ってたのがこの2つなんですけど、せっかくなんで全部の色味を手に出して紹介したいと思います。ではまず最初にウォーターグロスティントの方を紹介しますね。はい、でこれが、ウォーターグロスティントの101のストローピンクです。で、これが102のベリーベリーです。で、これが201のレッドビームです。で、これが今日のメイクで使ってた301のサニーピーチです。で、これが302番のバウンシーコーラルです。今日のメイクで重ね付けしてたウォータークリアグロスなんですけど、これがそれですね。これはね、一応色はないけどラメがね入っててすっごい可愛いんですよ。ちょっとまあ色はあれですけど、こんな感じでツヤも出してくれるし、ラメが入っててキラキラしてます。あとこのねチップが、ティントの方はこんな感じのチップなんだけど、クリアグロスはこんな感じでシリコンみたいになってて、すごい塗りやすいです。これもあとね、やっぱこうシリコンタイプのチップなんで、そう清潔に保てるのがすごいいいなと思います。マスクでやっぱ唇とかも敏感になりやすいと思うんですけど、これはノンプランピングタイプなんで、この唇にもすごい優しくなってるみたいです。ちなみに今日はこの301のサニーピーチとこの801番のバウンシーシャインを合わせてこのオレンジっぽくやったんだけど、他にもなんかこっちのさ102のベリーベリーと101のストローピンクか、このストローピンクとベリーベリーを合わせて、ちょっとストローピンクをまず唇全体に塗って、その後に内側だけにこのベリーベリーを塗ると、そのグラデーションリップみたいにできるので、それも可愛いなと思います。で、しかも結構発色もねしっかりしているので、すごいいろいろ色遊べるリップで、すごい楽しいです。で、このリップ、この2色のリップに合わせて、もしこのアイシャドウでメイクするってなったら、やっぱ唇はちょっと赤っぽくなっちゃうので、あんまりこの今日はオレンジだったんで、ちょっとオレンジっぽく意識してメイクしたんですけど、この時はあんまりこの色はなく、こっちのさちょっとヌーディっぽいカラーだけでメイクして、ラメをちょっとのせるくらいの方が、そのメイクの足し算引き算みたいな感じで、アイメイクがちょっと薄めで口が赤っぽくてみたいな感じもすごい可愛いと思うので、ぜひそれもやってみてください。今回紹介したストーンブリックは Q10 の公式ショップで購入できるみたいです。概要欄に URL を貼っておくので、ぜひチェックしてみてください。はい、ということで今日はお気に入りのカラーを使って夏のお出かけラメメイクをやってみました。皆さんもぜひ真似してみてやってください。バイバーイ。